差不多还有不到一个月呢，小毛的弟弟就要出来了。那这段时间呢，毛妈都有一直在准备她的生产包、待产包。那我们现在就去看看日本人毛妈的待产包里面会有什么东西吧。你准备好了是不是？有什么东西？じゃあこれがまず入院バッグ、こっちは退院バッグ、これが陣痛バッグ。あ、陣痛きたってなったらこれとこれを持っていく。でもこっちは重たいからヒコが持っていく。まずこっち陣痛バッグ。开始有阵痛时要带的东西是什么？バッグはまず重要書類が入ったファイル、500ml のペットボトルが2本。这到时候里面要装水，水分很重要。これがポイント。重点是什么？このストローキャップって言って、寝てても陣痛の時とか、痛いって寝てても飲めるように。所以就是你要特别准备，就是有可以插吸管的，就是怕到时候肚子很痛的时候，就算躺着也是可以喝水，这是重点。100元，100元。で、次が、これ、レッグウォーマー。レッグウォーマー就是那个脚踝保温的那个东西。ボディシート。要擦身体的，会流汗嘛？っていうよりは、終わった後にお風呂入れないから、汗すごいじゃん。気になるじゃん。そのため。二つにタオル。汗拭くの。これはまだ入れてない。母子手帳とか、保険証とか、ペンとかメモとか、印鑑とか、そういうものが入ってます。あとは普段使ってるポーチ。この中にはハンドクリームとかリップとか、あとはなんか目薬とかそういうのが入ってて、結構陣痛の時乾燥したりするから大事。陣痛の時に必要な。レッグウォーマーは血がついちゃったりするかもやから、もういらんやつ。いらんやつ。立ててもいいような。入院バッグ、まずこれベルト、骨盤ベルト、充電器とイヤホン、ED の爪切りとメイの爪切りで、ここには下着とか靴下とかで、歯磨きと歯磨き粉と予備のストローとお箸と蓋がついたコップ。蓋大事。蓋大事。名 的になんで？ずっと置いとくものやん、入院中。バイキン。そう、ほこりとか気になるから。で、いちいち洗うもん、腰も痛いやろうし、おまけも痛いやろうし、大変やから、蓋大事。いっぱいタオル。そう、ほんまはバスタオルを、病院からは、なんか、バスタオル1、2枚と、フェイスタオルを3、4枚持ってくるように言われてるけど、経験上、フェイスタオルいっぱいの方が、拭いて乾かしやすい。パジャマ。これは前開きのパジャマ。ボタンの。授乳しやすいように。うわぁ。水が、まず2本。とりあえず2本入れてます。出院包。これは退院するよってなるから、後半戦に。それが、豆のじゃない。まあ、豆のやったけど。ビビの、ガーゼ。包起来的那个。そうそうそう。あとは、ここに、ビビの、わあ おむつと、着替え。あ、そうか。
メインのお着替え、大事なのは授乳のことを考える、授乳しやすいようにもう前開きのボタンのやつ、これがおすすめ。カップ付きキャミソール、ユニクロとかで売ってるやつで、これ着てそのキャップとかボタンのやつやったら、うん、ペペペって取ってペって出してもうこれグイッと下げたらお声あげれるからおすすめ、うん、だけだけその退院するときにその便座クッションを車の目が座るところにセッティングしててほしくって、で、这很重要、めっちゃ大事。台湾はどうなんか知らんけど、日本は基本さもう下から出したがるやん、赤ちゃん生まれた時にもう切れるからお股が、うん、めっちゃ痛いの、うん、この子ほんまに大事で、これクーハンって言って赤ちゃんをこう、うん、なぜたなぜてここに、うん、なんかして持ち運べる、うん、这些呢就是萌妈的待产包、住院包、出院包，还有一些重要的东西，当然就是让我记得，然后顺便分享给大家。剩下还有不到一个礼拜就可以生了，哇！好好好，那就这样子咯。OK， 拜拜。拜拜。Thank you.